残りのね炭火で焼き芋を作ろうかと思って。アルミホイルで、もう炭火がちょっと少なかったんで、結構長時間置いてるんですけど、どうなのかなどうかなどうかなうわー、完璧完璧完璧。焼き芋さん完璧。どれ皆さん見せてあげましょう、完璧な焼き芋を。炭火はね、とても扱いやすいんでね、料理がしやすいんで、ほんと楽ですよね。ただね、このアウトドアの達人としては、焚き火をして炭火を作るっていうのが基本なんでね。これちょっと割ってみましょうか。すんげえ、うら、これはもう、うわ、完璧じゃないですか。うわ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 。これ、もうこれはうまいでしょうよ。さあ、夕焼け見ながらね、焼き芋食べましょうかね。どうですか。手が痛い。よしよし。うん。うまい。もうね、もうこんな感じで、夕焼けになってます。今ね、なんか、いやもう本当に、めちゃくちゃ美味しいですよ。うん。もうあとは、のんびりと夕焼け見て帰ります。それでは皆さん。